も同じ。いや、いくら来ました。やはり来た。ねえリアナ、この峠を越えれば。まったく。おい、ぐははは。誰だっけ。ゾロの貴様ら。それにしても我々を止めるためだけ。それだけこれはだな。どうやら敵にここはオイラにまずバリスタはだから飛行部隊は。何言ってんの。その通りです。しかし姫。まあさあ姫。バルガ将軍は。そうね。はっはっはの。左翼。
この大事な。ですが、黙れ。もういい。我が命に従いその姿を現せ。バルガ様、ゾルムよ。我々には帰りを待っ。部下を見せ、わしの父、同じ思い。どんな時でも。そうでした。右翼突撃だ。右翼、負けるわけにはいかん。
突撃